こんにちは、ハイズラボです。2009年に発売された iMac を初期化しようと思い、 MacOS ユーティリティからクリーンインストールしようと思ったのですが、インストール先の HDD が表示されないという不具合が。 HDD は認識しているようなので、HDD を消去しパーティションを作れば直るのではと思い試しましたが、できない。どう頑張ってもユーティリティから HDD の復旧はできませんでした。分解するのも大変なので、今回は外付け SSD から MacOS 10ヨセミテをクリーンインストールしてみようと思います。まず用意するものは、 iMac に SSD を接続するためフロート指向 SSD スタンド、そして SSD 本体、シリコンパワー S56 の 120GB。 SSD スタンドと iMac をつないだ後、 SSD 本体を SSD スタンドのコネクタ差し込み口にセットし、 iMac を起動します。 OS がインストールされていないため、 OS10 ユーティリティが起動します。起動しない場合はコマンドキープラス R を押しつつ再起動をしてください。ディスクユーティリティを起動します。左メニューから接続した SSD を選択します。フォーマットを MacOS 拡張ジャーナリングに設定します。ディスクの名前を任意の名前に変更します。消去ボタンをクリックし、フォーマットをします。フォーマット完了後、ディスクユーティリティを終了します。OS X ユーティリティに戻り、OS X を再インストールを選択し、続けるをクリックします。OS X ヨセミテのインストール画面が表示されるので、続けるをクリックします。表示内容を確認し、同意するをクリックします。インストール先を先ほどフォーマットした SSD のディスクを選択し、インストールをクリックします。Apple ID とパスワードを入力し、サインインボタンをクリックします。インストールが開始されるので、そのまま待ちます。インストール完了すると初期設定が始まります。住まい、日本を選択し、続けるをクリックします。キーボード入力環境を選択し、続けるをクリックします。Wi-Fi ネットワークを選択、パスワードを入力し、続けるをクリックします。転送画面が表示されます。今回は完全初期化なので、今は情報を転送しないを選択し、続けるをクリックします。Apple ID でサインイン画面が表示されますが、今回はサインインせずに進めますので、サインインしないをクリックし、スキップします。利用条件を確認し、同意するをクリックします。コンピュータアカウントを作成し、続けるをクリックします。表示内容を確認し、続けるをクリックします。無事初期化に成功し、起動しました。OS
iOS 10ヨセミテがインストールされています。しっかりと外付け SSD から起動できています。しかも SSD なので高速です。内部の HDD の不良が発生しても OS X ユーティリティさえ起動できれば外付け SSD で再インストールができます。時間をかけての分解作業よりもこの方法の方が簡単なので初心者におすすめです。最後までご視聴ありがとうございました。ぜひ高評価とチャンネル登録をお願いいたします。